私のことを高飛車だって誤解する人には勝手に言わせておけばいいのよ。私の大好きな人たちは私のことをちゃんと見て分かってくれているから、それで十分なのよ。私は白縫流忍術の正統後継者、白縫舞よ。強い相手と戦えるっていうなら協力してあげてもいいわ。もうさっきから辛気臭いわね。あ、そうだわ、私と手合わせしましょう。体を動かすとストレス発散になって頭がすっきりするじゃない。そうしたらいい考えが思いつくかもしれないわよ。はぁ、汗かいちゃった。いつもより修行を頑張りすぎたみたい。朝の静かな空気って集中できるから時間を忘れるのよね。何か食べたいものはある？何でも遠慮なく言ってみなさいよ。大和なでしこたるもの、料理は完璧にできて当然だからね。アンディったらなかなか結婚してくれないのよ。自分がまだ未熟だからダメだって。真剣に考えてくれるのは嬉しいけど、私にふさわしいいい男なのに、どうアピールしたら結婚してくれるかな。私のことを高飛車だって誤解する人には勝手に言わせておけばいいのよ。私の大好き、私は400年の歴史を持つ白縫流忍術の正当な後継者なの。だから何を言われても何があってもその名を汚さずに白縫家の伝統を伝えていく責任があるわ。私に見とれちゃったの？美しいって罪ね。私に会いに来るなんて惚れさせちゃったみたいね。あらあら、おさわりは厳禁よ。私あなたのこと結構気に入っているわ。ちゃんと私自身と向き合ってくれるからかしらね。私に似合うものにしてよ。私は容姿と実力を兼ね備えているのよ。女だからって甘く見ないでね。世界一も夢じゃないわね。アンディ、見てるかな。それやっ、へい、そうね、生意気ね。お茶の子さいさい。ごめん遊ばせ、白縫流忍術の力見せてあげるわ。行くわよ。あらやだ、よいしょ、やるじゃない。私の独壇場ね。白縫流正統、白縫舞、参ります。いい？あなたねえ、やったわね。覚悟なさい。ダメよ、よくもやったわね。すごいわね。ありがとう。ごめんなさいね。いいじゃない、内緒よ、内緒よ。私に惚れちゃダメよ、私に。いいじゃない、ごめん、ありがとう。大好きな人たちは私のことをちゃんと見て分かってくれているから、それで十分なのよ。女だからって甘く見ないでね。見てるかな。